あ、運転してくれてる。ありがとうハンサム。頑張るハンサム。で、狙い定めてガトリングやで。マレット、マットジャック、続きいきます。マイクロペーサーどうぞよろしく。さあ、チャプター8、ファイナルボスっていう表記が出てまいりましたが、また10フロア行かなあかんのかな、それともいきなりボス戦やったりするんでしょうか。やってきたで。ショットガンと、前回はチート的な壁の向こうの敵が見えるっていうあのスキャン能力でなんとかなったけど、あ、いきなり、あれ、何もチュートリアルなかったぞ。明日への最良の準備は今日のベストを尽くすことだ。あれ、なんか、あれ、銃だけ選んでボス挑めってことは、いきなりボス戦ってことかい、これ。リロールー。ショットガンで行くしかないかな。これで無理やったら考えるけど、まずは、おい、ショットガンやろがい。な、ヘイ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 、行くで。階段登ってんやんな、これな。さささささ来い、ささささ、おい、あー、いた。ヒロインも倒れてる。何でも試してみた。この世の先には何もない。魔法の印のコンビネーションにプリンセスの純血。あら、なんだなんだ、召喚。あ、どこ行った。あそんな感じ。あら、私みたいなビリオネアはこの世界で唯一の神。なんか早じまるで。どう、さ、どれ倒すの。どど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 、やば、危ね。なるほど、壁隠れつつ隠れつつ隠れつつ、やめて。どこ行った、どこ行った、あれ、そっち。おい、ショットガンはちょっと距離的に、カバー、はい、カバー、違う気がするよね、こいつ。おい、やべえ、知りました。これはショットガンじゃないんじゃないの。ショットガンキープでとりあえずチャプター8始まっとるけどや。でもここで武器を選べるってことよね、結局。ってなったら別のやつ、ピストル。ここに来て初心忘れるべからぜで。1,2,3,4,5,6、まあ、6発やな。普通の拳銃やもんな。来い、ホールドしてスキップ、クイヤ、当たってる。ふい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 、で銃、そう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 、あ、でも一応ダメージ入ってるね。ててショットガンの時どれぐらいダメージ出るだ、ちゃんと見てなかったわ俺。ほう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 、避けて、しっかりしっかり。でもエイムがやっぱやだ。ああ、ここカバーしつつ、あの間はダメージ与えられへんのかな、あれ。ほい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 、やべやめやめ、へいへいへい、よーいやいや、さっきよりはでもいけてる。え、何、何の電撃今の。あはは、どこ行った、あれ、どこ行った。おーいおーい、助けたいのに、助けたいのに、やば、すす、それ、危ね危ね危ね、ほほほほほ、いやー結構むぜ。さあさあさあさ、ドックンドックンが続いている。これ
あぶねえ、レーザービームやべえ。はっはっはっ、ささささ、どこささどこささ、危な危な、ささすす、おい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 、撃つおん、くそ、これはむずい。いやー、キープするアップグレード意味ねえじゃん。何の武器選ぶか次第やな、ほんまな。まあでもおもろいやないの、ボス戦はな。マシンガン、いや、ファイアソードとか絶対無理ちゃうの。じゃあ次マシンガンいってみます。行く、いける、跳ね上がるね、頑張る。回復手段とかなさそうやもんな。ホールドしてスキップ、ほいほいほい、腰ダメやで。でも乱射してればとりあえずは当たってる。今ちゃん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 、なんか蹴ったの今。いや避けて、あ、いつも横に素早く動くのが結構大事っぽいな。おいおい、そのビームやばい、そのビームやばいな。何食らってんのそれ。でもって思ったよりダメージ出てね、思ったよりダメージ出てないな。ほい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 、よけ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 、頑張れ頑張れ。マジでエイムアシストがないからコントローラー勢結構大変やな、これで。はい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 、腰ダメ腰ダメ腰ダメ、ススススス、ス、半分半分、まだ半分ダメージ、ダメージ、レーザーやばいわ、レーザー避けんのむずいって。ほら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 、今ちゃん、いや回復欲しいです。あそこにナイフあるけど、これ死んだ、ナイフ取ってたら死んだ。ナイフも、近接とかどうやっていくの。でもあれ、あ、そういえば投げれたな、刀も、刀投げれたけど、プラズマガンはクソやった覚えやから、アイスソードやってみる。普通にやると切るしかないんやけど、投げれんのよな、ぬーん、帰ってきてるっていう感じなんや。おい、投げる、で当たってる、投げる、でもふ、これ危ねえ、投げる、ちょっと時間差あるな、投げる、危ねえ、これ避けたい、危ねえ、ちょっと先を見せなあかんよね。さ、さ、先読みやめて、危ない、当たってない、先読み投げってことでしょ。危ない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 、いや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 、これだって殴りようがないもんね。はあ、はあ、はあ、全然全然無理やろかい。おい、ってことはやっぱレールガンが一番やりやすい感じなんかな。おい、ポンプ、あー、レールの、いやでもショットガンレベル、ちょっともう一回ショットガン3がやっぱ強いんじゃないのっていうわけじゃないんかな。ちょっとどれぐらいダメージ出てるのかちゃんと見とこう。もしほんまに遠目から撃ってあんまダメージが、あ、でもやっぱほらダメージ出てない、おいおい、あ、強いよショットガン、やっぱほら、おいおいおい、意外とやっぱ正義、ショットガンは、はっはっ、避けて避けて、どこ行った、いた、ショットガンこそが、あれ楽勝、
まだ終わってない。あ、まだでした。いい子のように死ね。は、それはたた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 、ぶち切れ。は、何このムービー。は、助ける。は、おうおうおう、あれチャプター9やった。マジそのまま行く感じだね。どうなってんの。うわ、かなりやばい状態ね。いや、言うてる場合かこれ。君が宗教的な人かどうかはわからないけど、自分の信じる神にいいお祈りをおすすめするよ。もうだって100回くらいまでしか登ってないよ俺多分。人生に神秘的なものを受け入れる時だと思う。言うてる場合、お祈りチュートリアル目を閉じて手を合わせて、柔らかくて静かな雲の中、一切のロボットが近づけない場所、まるで平和の場所。ピースコーポレーションはいつでもあなたをサポートします。ちょっとおい、眠りのために暴力で何ですのん。あはん、これはチャプター9である必要あったんかい。あれ終わったということ、チャプター9の意味あったん。あれ、あ、暴力が高いほどいいねがもらえる。あ、生きてる。お姫様もやりますね。生きてる。血出てるけど生きてる。もっと欲しいでしょ。ポストクレジットのシーン大好きでしょ。逃げてる。あ、脱出成功。あ、違う、まだなんか。これがチャプター9かい。ミュージックからのなんか始まったわ。おい、そういうことかい。おい、おもろいで。運転しながらのいいね。ポストボイド的な感じで。あ、ちゃんとこっからエイムできるようになった。腰ダメだけじゃなくて、おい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 、やけど腰ダメで十分やわ。肩エイムした方がダメージ出てるとかいうやつかい。これはちょっと、へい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 、車ごと壊した方がいいんかなこれ。おい、どうなの。急にエイムできるようになったからな。あ、お前出てくんのかい。避けて、危な、狙う。ほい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 、ちょっと待って、よけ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 、危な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 。は、あ、なんかもろた。今までのなんかいろいろ使い系っぽいな。おい、やめて、こら、ちょっと、あ、次はレールガン。ちょっと待って、待って、いろいろ待って、いろいろ待ってな。おい、ちょっと雑魚が、雑魚多すぎ。あいつ撃ちたいの俺は。おい、こら当たってないでしょ。全然当たってないでしょ。ダメージ出とらん。おい、こら、あ、なんか、いや、ダメージ入ってないよね。ちょっと避けて、避けて、まずは避けて。おいおい、固っ。なるほど、一応ちゃんと縦にもダメージ入っとったってことか。おいおい、またなんか、次はサブマシンガンでこれ撃ち落とせ的なやつ。やめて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 、やば、おー、やばい、はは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 。すごい。は、でまだ終わりじゃなかった。あー、来るで。何これ、バックミラー越しにくたばれ。ん、ガトリング
あれ、この子が、お、ギアチェン、それともガトリングをやるのかい。あ、運転してくれてる、ありがとうハンサム、頑張るハンサム。で、狙い定めてガトリングやで。おうおうおお、こっちのミサイルも撃った方がいいのか、どうなんだ。おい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 、ちょっと画面入れすぎ、画面入れすぎ。ああ、ああ、狙って狙いつつも、たまにはなんかいろいろやりつつ、一気に叩くもんすごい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 、おい、ほぼほぼ勝ちイベント的なやつやったんかな。あはーん、あ、顔飛んできた、綺麗に顔だけやってやりました。全部真っ暗、何も見えない、何もない、そんな、いやいや俺の勝ちやろ。はあ、どうすんの、アポイント、あ、おめでとうございます、やりました。あら、なんか 4E ってなってるけど、はあ、モデレーさんおめでとうございます。ビリオネアを殺してくれたね、キャハハ、君の勝利だ、プライズゲット、本社でこの素晴らしいスニーカーを取りに来てね、バイバイ。行けたのかい、アプリの利用規約をきちんと読んだよね。何、急に何、はクリアですかい。あら、なんかええシーン、ちゃんとジャケット着せてあげてる。あいつの計画は失敗よ。証明するには純血が必要。あれ、私は純血、え、純血の意味が違った気がしますけどめっちゃウケてる。え、スマホになんか音楽でも、なんじゃい。 A ダッシュって下に出てんのは気になるんですけどああ、これででもとりあえず完全にクリアできたってことでいいのかな。いや、マレット、マットジャック、まあ、ポストボイドに似たところあるなぁとは思ってましたが、ちょこちょこなんか違うシステム入れてくれてて、まあ、特にラスボスの部分とかね、カーチェイスしながらの銃撃戦もあって、なかなかに面白いゲームでございました。で、一応まあ今回ノーマルでクリアしたわけですけど、これよりも全然むずい難易度、あと他にも結構あったよね。だいぶ難易度の段階が細かくあったんで、まあもうちょっと苦手な人でもプレイしやすく、かつ、ああ、もっとやり込みたい人にもできる難易度もあって、で、またエンドレスモードっていうのがあったから、まあそれをやれば、まあローグライクどこまでいけるか的な感じ、まあ、死なずに行くの、相当難しいと思うけれども、まあ、そういうやり込み要素もあるんでね、なかなか、ああ、お値段以上に楽しめるゲームになっているんじゃないかなとは思います。とりあえずのノーマルでストーリークリアでございましたが、無事に、え、純血じゃない彼女を助けることができました。シートベルト、思いっきり挟んでるところがちょっと気になりますけど、ああ、クリアできましたよというところでございますね。なんか昭和な雰囲気の終わり方ですけど、背景に見えてた
今のマッチョは何だい。でこの演出は、あ、なんかあんのか。あ、ウェルカムトゥー、ん、おや、なんか来たぞ。暴力の里ピースコープ本社へようこそ。この巨大な建物には無限の階があるの。あ、エンドレスモードの紹介ってことかな。スニーカーをもらうには景品部に行く必要があります。それは上のフロアのどこかにあります。数分の散歩だと思いますよ、キャハハ。またそこで会いましょう、グッドラック。どうなんやろ。本物のチャレンジを挑戦したい。あ、エンドレスモードの紹介やね。エンドレスモードではランダムに全てのフロアを迎えます。ランダムなんや。どのアップグレードでも使用期間は10フロア。遊びが終わるのは死んだ時だけ。でリーダーボードを目指して一番高いフロア目指して、だからまあ一応ここで世界一を決めるためのリーダーボードなるものが一応存在はするってことよね。ちょっとじゃあ、まあ、すぐ死んでまうと思うけど、お試しでファイヤーソードを使って。あ、もういきなりこの感じの面やもんな。おい、切って切って。あんま近接使ってなかったけど、うい、余計いきなり溶岩の面や。シャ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 、近接やけど、そんなやっぱファイヤーソード強くないよね。どいてどいて、投げて、むずい。ファイヤーソードむずいよ。やっぱりはショットガン最強ちゃうんかな。危なー、ビーム当たってない今。おい、でここに出てくるあれも多分ランダムってことやんな。すぐショットガン買えるやつ。ファイヤーソード言うても、おい、そんなねえ、やっぱしせっかくの FPS やからショットガンがなんやかんや銃使いたくはなるでしょうかい。おいおい、やけどまあでもエンドレスやから単純にこれがどこまでいけるかだけの話で、なんかちょっと足遅なってない、気のせい。どいてー。いや、たまになんか急に床開く面とかもあったから、はは、あれやばいよね。ういういどけい、いけるやけど、マジでエンドレスでやってたら終わらなさそうやから、適当にちょっと一旦終わらそうとは思うけど、こんな感じのゲームモードもあるってことやからね。ストーリークリアした人はこれで、気晴らしに楽しめるゲームになってるってことやからね。うい、ポストボイド的な遊び方ができるってことやな。やけどあのストーリーのラスボス戦にあったみたいな銃撃戦、カーチェイスやりながらの銃撃戦をやりたい人は、まあ、ゲームモード変えつつ行くしかないよね。あー、でも一回なんかクリアできたらちょっとホッとしたわ。一時はちょっと、あ、やばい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 、危ねえ。一時はちょっとどうなることかと思ったけど、ちょっとむずすぎやしませんかとか思う時もあったけど、じゃあこの辺で適当に終わらしておきましょうか。とりあえずはどこまでいけるかやってみるかい。さあ9階まで来てやりましたけど、おい、どうなの、意外となんだかんだこの敵ミエールのやつで余裕な感じでいけておりますけど、やばい、危ない。こんなところでとりあえず10回ぐらいまでいけそうな感じになってきたから、10回まで来たぞ。
10階はどうなん、ボスなんのかな。あ、レベル3ショットガンやん。どうなの、10階も普通に、おい普通の、どいて、あぶね、普通の雑魚戦なのか。おいちょっとどいて、やめてやめて、手裏剣、なんか手裏剣のカードもそういえば取っとったと思うけど、おいおい、これはじゃあボス戦は、危な、危ねえ、さっさっ、ボス戦はないんだね、そういうことだね。普通に雑魚戦をひたすらランダムで行く感じってことだね。で、10回ごとにカードの効果なくなるんじゃなかったっけ。まだでもいろいろあるけど、引き続き行けるところまでどうせなら、行ってみますわ。死なないように頑張るしかないけどな。やばい、あぶね、耐えて、やばい、時間、3秒2秒、耐えた耐えたかい、あぶね、はあ、時間が、でも、おいおいおい、持ち直したか、持ち直した、危ない、一致、なんとか持ち直してたっぽいけど、この感じでちょっとどこまでいけるんでしょうか。これあれやな、10回進んだら、なんていうの、そん時にカードを取ったところから10回分多分カウントされてるな。だからどんどん多分カード更新されてるわ。あ、エネミースキャンが今なくなってたから、こっからまた、いやね、10回分しか効果がないってことや。最高10枚のデッキでどこまでいけるかっていう、多分そういう仕組みだね。やばい、これ20回、10回進むごとに生きられる秒数が1秒ずつ多分減ってってるぞ。今なんか8秒しか、最大 HP8 秒になってたんじゃない多分。やばい、これは一気に難易度ぶち上がり。なるほどね、それでどんどん難易度上げてどこまでいけるかっていう、そういうことだね。やべえぞ、うい、8秒しかないならこれはちょっと難しくなりそうですわ。どこまでいけるんでしょうか。グッドラックでございます。エネミースキャンがなくなるとやっぱ格段に難しくなるよね。やべ、なんとか頑張って生きてんですけど、耐えれるか、エネミースキャンなしで耐えれますかな。やばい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 、やばい、どこに敵いるかわからんから意外と敵を見逃すことも出てくるやつですよね、これは。あ、さささ、26回まで来たけど、エネミースキャンが来るかどうかやで、ほんま。それで難易度全然変わってくんで。やばい、大丈夫か、耐える、敵の攻撃が、はあ、めちゃめちゃダメージ食らうようになってきたな。逃げて、やっぱ敵の場所を分かるって危ねえ。エネミースキャンの素晴らしさが常々実感しておりますわ。さあ7秒になったぞ。30回まで来たけど、これは時間が1秒変わると
難易度爆上がりじゃないの。やばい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 、急にやっぱりエネミースキャンが、エネミースキャンが欲しいよ。危ね、まだまだ耐えている、まだ私は耐えている。なんかこんなステージあったっけみたいな感じ。出た、このマップやべやべ。えい、でもちょっと慣れてきてる自分も同時にいるかもしれませんけど、なんとか。いやー、エンドレスモードでもおもろいのはおもろいね。7秒以内、完全ハードモードですよね。やばい、敵、あ、終わりました。スポーツスニーカーアンロック、これでスタイリッシュにどうや敵をキックできるってことは、あれか、敵倒した時の236位、まだまだやな。あー、本当にいい子だね。スニーカー変わったかい？ああ、アドレナリンラッシュが楽しくて遊びがやめられないのね。あら、なんか、あら、あ、この人、この人の正体が見えるやつかい？スニーカーとミニスカお姉さんとしてそこに佇んでますけど、これはどうなんだい？まるでロボットのようにバカげたスニーカーに意味を見出すようにボロカス言われてるけど、こっからは動けません。ああ、はは、あ、動いてる。あれ、そこにいるのが本物ですか？そしてロボットたちがやってきた。ロボットと一緒により良い未来の約束を一時的に信じた。 AI の働きにより人類を平等にした。無限のエンターテインメントのため人間は空っぽな器となった。ああ、最初のロビオリエンネアが理解したのは人類を排除、人類はすでに前例のないノード性段階を作り上げてしまっていた。彼らはただその幻想を作り続ける。めっちゃ喋るな、どうした急に。次のショー、次のゲーム、次の人生で意味や目的を見つけるかもしれないという幻想。先祖たちが鹿を追って美味しい夕食を作った後のように完成した気分になるかもしれないという想像。緊急性、苦痛、自然の感覚、目的、何ですかこれは。ああ、ドーパミンをそもそもゲットしてたやんな。君は絶え間ないサイクル。ああ、さあ下っ端よ、おい、私のボーイフレンドにしてあげる。無口でかっこいいタイプがずっと欲しかったわ。ここで君を閉じ込めて絶え間ないラブのサイクルをあげる。何これ、何これ、ロボットたちとは違うことを証明しておめでとう。 I'm not a robot。 いやでもチェック入れれへんけど、私の下っ端じゃないって。証拠としてボックスにチェック、ご褒美がもらえるよ。どうやってチェック、ああなんか指プルプル、指プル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 、笑ってるけどプルプル。あー、ピースコーポレーションはお支払いを処理しています。奴隷化の完了までお待ちください。なんじゃこれ。いやー、スニーカーアンロックするのにそこまで見なあかんのかい。あ、なんか他にもなんかいっぱい新しいスニーカーがゲーム全体に散りばめられています。捕まえに行きましょう。スニーカーを変更するにはオプションメニューのコントロールにアクセスしてください。
なるほどね。いろんなモードやることでその辺がいろいろ解除できるようになるってことだよな。ああ、オプションこれか。あ、狙いマークも、あ、変えれんやね。やけど銃によって多分変わるのが一番ベストやから。なるほど、こういう感じで変えつつ、ああ、エンドレスモードでいろいろやり込むこともできるということでございました。一応ゲームはチャプター9まであった形ですけど、うん、ノーマルで無事にねクリアまではとりあえず行けたのでよかったんじゃないでしょうか。ということで、また気が向いたらエンドレスモードでちょこちょこ遊びつつになると思いますが、とりあえずストーリークリアができましたので一旦ここで区切っておこうと思います。ということで、ご視聴ありがとうございました。またこんな感じのゲームちょこちょこやっていこうと思いますので、よかったらまた来てください。それではまた、よろしくどうぞ。